すごくいい。面白い。あ、感覚がもう満足してる。しましょうか。ちょっとじゃあリーちゃんに習ってくるくる回ってみよう。さあ、そう言ってる間にですね、高橋さんのスタンバイが整ったようでございます。こちらの声聞こえますでしょうか。人の聞くの俺初めてかな。ちょっとじゃあ聞きましょう、聞きましょう。ありがとうございます。それでは早速ではございますが、皆様からいただいたセリフ1パターン目、高橋さんお願いします。はい、今回のセリフはいつものあれなんですけど、イメージ的にはここでいきます。あ、我が名はめぐみ、アークウィザードをなりわいとし、最強の攻撃魔法、爆裂魔法を操る者。あ、なるほどね。かわいい。こんなイメージでいかがでしょうか。いいじゃない、伝わってますか。なるほどなるほど、オッケーオッケー。絵的には良かったよ。絵的には良かったけれども、もうちょっと声は上の方の方が良かったかな。もうちょっと近くないとね。福島さん監督、あ、でもありがたいですね、俺。すいません。そう。次はここにしますね。あ、そうそうそう、そうだ、そうだ。いいぞ。はい、監督。うん。続きましてのセリフ。オッケーオッケー。2パターン目、スタンバイよろしいでしょうか。いや、次もね、結構びっくりマーク多いイメージですよ。じゃ監督、どのような感じでいきましょうか、これは。あ、でも何言うか分かんないからな。確かに。これ、ね、今、左耳だったから、次、右耳でいこうか。わかりました。そうそうそう。オッケーオッケー、いいね。それではご自身のタイミングで高橋さんお願いします。いきます。いいよ。今のじゅんさんがそんな感じなので、このセリフをお届けしたいと思います。あ、俺これヘッドホン逆だわ。何ですか、レベルが上がったから変態にジョブチェンジしたんですか。終わりです。いいじゃん。あ、ジョーさん目閉じながら聞いてる。なるほどね、なるほど。監督いかがでしたか。なるほどね。オッケー、次はね、右から左に回り込むようにやってみようか。すごいな、的確な指示が入りました。リーちゃん頼んだよ。頼みます。回り込み確かに気になりますね。ジュンさんの笑顔を見たいよ。いいぞ。ぜひ監督を笑顔にしていてください。3パターン目のセリフ、高井さんよろしくお願いします。バックレッツバックレッツラーラーラー。面白い面白い。バックレッツバックレッツラーラーラー。俺の部屋にめぐみんがいたように聞こえたよ。私の周りを回ってました。そうそう回ってた、ね、えまるで妖精のような面白い ね。高橋さん、監督からも OK いただきましたんで、こちらに戻ってきていただいてよろしいでしょうか。ありがとうございました。ありがとうございます。これだからすごい接近とすごい動くのが面白いよ、はい、おお。じゃあ続いてはカヨルさん、はい、ご移動のほどよろしくお願いいたします。わかりました。入れ替わりになりました。実際にアニメにあるセリフをこうダミーヘでやるっていうのはムワムワしますね、なんだか。なかなかない、まあ、そうだね。でも実際になんか我々が役者になったというかね、なんか実写に出てるような感じになっちゃうね。恥ずかしい。やっぱり違う感覚なんですね、いつもとは。その実写で映りながらってやるダミーヘッドだと。あ、まあ、でも動きながらって俺はやりやすかったりするけどね。まあ確かにやりやすいってのもあるんですけど、ダミーヘ映えするかどうかっていうのはなかなか難しいなって思います。あ、まあちょっともう一回路ね、考えながらやらないと、はい、もっとダイレクトに当てに行くべきなのかとか。そうそう、あれね、回りながら近づいたり遠ざかったりをもっとやればよかったと思うよ。はい監督。はい監督。めちゃくちゃ面白いですね、はい、次もう一回同じ機会があったらやってみようか。はい監督。そうだね、よしよし。さあ、続きましてはカエロさんのターンになりますが、そういう意味ではですね、もう福島さんのダミヘの使いこなし方は尋常じゃなかったのが伝わった。あ、いやいや、そんなことないです。僕なんか全然やったことないんですけど、僕と声が似た友達がね、なんかやってるみたいでね。お友達のきっとね、素晴らしい助言が、今回の結果を生み出してくれたんだと思います。三つるぎはよくカズマに突っかかっていますが、何か理由でもあるのでしょうか。私のことを頭がおかしいというのはやめてもらおうか。カズマの剣にチュンチュン丸と名付けたのはこの私です。バックレッツバックレッツランラン。